気象庁は九州付近で台風12号が発生したと発表しました。気象庁は午前9時に鹿児島県薩摩川内市の西およそ90キロで台風12号が発生したと発表しました。明日22日にかけてほとんど停滞し、次第に不明瞭となる見通しですが、九州に活発な雨雲がかかり続ける恐れがあります。気象庁は奄美地方を除く鹿児島県に対し、線状降水帯の予測情報を発表しています。今日21日夕方から明日22日夕方にかけて線状降水帯が発生し、災害の危険度が急激に高まる恐れがあり、厳重な警戒が必要です。